はい、皆さん、こんにちは、コンコン TV です。今日はデザートマンです。麻薬シリーズなんですね。前回麻薬卵とか麻薬トーストで紹介したんですよね。韓国には食べ物の前に麻薬つけることは中毒性があるぐらいすごく美味しい食べ物にはよくつけるんですね。それで今回皆さんに紹介するデザートはじゃじゃん、このトウモロコシ。このトウモロコシを使ってすごく美味しいデザートおやつを皆さんに紹介しようと思っております。韓国ではこういうコーンはあまり売ってないんですよね。韓国には生のトウモロコシを茹でて使うんですけど、なかなか生のトウモロコシ買えないので、向こうスーパーで進化されてる調理されてるトウモロコシ売ってますよね。これを使って美味しい麻薬トウモロコシを皆さんに紹介しようと思っております。時期があるので、生のトウモロコシを買えるときは生のトウモロコシ茹でて使ってくださいね。今回は簡単に買えるこの進化されてるトウモロコシを使って麻薬トウモロコシこれから作ります。それで今日必要な材料を紹介します。こちら進化されたトウモロコシ2本、生のトウモロコシ使う場合は先に茹でておいてね。バター 30g、 マヨネーズ大さじ2、砂糖大さじ1.5。今回はチーズを削って使いますが、スーパーで売ってる粉のパルメザンチーズを使っても大丈夫ですよ。細かめの粉唐辛子を使います。持ってない方は一味でも美味しいですよ。最後に彩りでパセリをかけたら完成です。先端の部分は切ってくださいね。トウモロコシ半分に切ります。火を中弱火にしてバターを入れます。バターが半分ぐらい溶けたら、さっとマヨネーズを入れます。焦げないように弱火にしてね。砂糖とマヨネーズが溶けるまで混ぜます。溶けてきたらトウモロコシを入れます。全体的に味がつくように転がしながら焼いていきます。表面にカラメリゼされた砂糖がついて、いい焼き色がつきますよ。全体的にいい焼き色がついたら、皿に出します。食べやすいように割り箸で刺していきます。もちろん刺さなくても大丈夫ですが、割り箸で食べた方が食べやすいし、手も汚れないからおすすめしますよ。上にチーズを削ってかけます。粉唐辛子かけてパセリをかけたら完成。はい、麻薬トウモロコシできました。いいビジュアルですね。すごくいい匂い。わあ、これ絶対うまいね。うまっ。めっちゃごちそうですこれ。このトウモロコシとバターマヨネーズと砂糖が最高に合うんです。砂糖もこのキャラメリゼされてすごく
いい色になってますね。今回はあのパルメザンチーズを、ね、削って入れたんですけど、皆さんスーパーで売ってるあのパルメザンチーズをかけても簡単で美味しいですし、今回は細かめの粉唐辛子入れたんですけど、皆さんの好みで一味を入れてもすごく美味しいですよ。皆さん簡単ですごく美味しいので、このマヤトウモロコシで作ってくださいね。動画が良かったらいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次のレシピも楽しみにしてくださいね。止まんないよ、コンコン。